これじゃないということですよ。で、これはどういうことかっていうとさ、ベースこれあるわけですよ。うん、お気に入りの絵。うん、お気に入りのこのセザンヌの浴場シリーズ。で、この三角形の、もうセザンヌのこの浴場シリーズなんで三角形なんだっていうぐらい必ずキーわざわざこんなことして三角形の構図作るでしょ。その裸の女性ってなんでしょ。で、このベタ塗りの感じとか、これは生きる喜びっていうジョアル・ビーブルっていうタイトルがついてるんだけれども、そのコンセプトとかこの感じとかはこれに通じるもんないですか。ゴーガン、このベタ塗り感とか、だからこれだと新印象主義じゃねえと、ごめんなさい新訳さんと、違いました、ゴーガンとセザンヌでしたみたいな感じでこれを書くわけですよ。新訳激おこですよ、裏切りもんみたいな。ちょっとね、うん、サントロペまで来てね、新薬さん天病ですよみたいな、俺で天病で行こうと思うんすよみたいなこと言ってたのに、2年も経たんうちにこれかいみたいなそっち行ったんかいみたいな弟子って思ってたんですかね。だから後継者だと思ってたんだよ新薬は。最近天病やってくれる若者もおらんからなぐらいの男にさ飛び込んできてさ、うん、普段で買ってやってるのにがっかりじゃん。だけどこれね、新しく代わりに買ってくれる人が出てきたんですよ。それがですね、レオ・スタインっていう人なんですよ。このスタインという人は聞いたことがないですか？いや、うん、聞いたことないですか？ないですね。ガートルド・スタインのお兄さんなんですけども、わからない。スタイン兄弟っていうのは20世紀初頭のパリの現代美術をお金と文章で支えたアメリカの富豪なんですよ。アメリカの金持ちの息子娘たちでパリでプラプラしながら文章を書いたり、まあ、絵買ったりしてたんだよ。で、妹はピカソを買ってるんだよ。で、お兄さんのレオ・スタインはマティス結構買ってるんだよ。で、スタイン家でマティスとピカソって出会うの。で、その時点では、この1906年の時点ではマティスの方が一歩先行ってるんだよ。もう先にフォービズムってことで話題になってるし、太客もつき始めてきて。で、この作品よくフォービズムにとってのアヴィニョンの娘たちって言われるんだけれども、ピカソのね、これ順序逆で、こっちが先なわけだよ。で、むしろこれに刺激されてピカソがアヴィニョンの娘たち描いた説もあるぐらいなんだよ。そんな、まあ作品。で、これをだから、レオ・スタインというね、太客もついて、だから、ようやく動き出したわけですよ。いけると。ちなみにですね、レオ・スタインが買った作品でもう一個有名なのが、これですよ。ブルーヌードってやつ。これもレオ・スタインが買って。だからこの、スタイン家が買った作品は結構アメリカにあるっていう特徴があるわけです。で、さらに、そのスタイン家以上に、極太のパトロンがつくんですよ。それが、ロシアで、オリエンタルカーペットの輸入で財を成した富豪のセルゲイ・シチューキンっていう人なんですよ。はい。で、この人の注文でバリバリマティス描くんですよ。これが第一期黄金期なんですよ、マティスの。